この問題では、問題用紙に何も印刷されていません。まず、文を聞いてください。それから、その返事を聞いて、1から3の中から最も良いものを一つ選んでください。1、座っても構いませんか？ 1、いえ、おかげさまで。 2、はい、失礼します。 3ええ、おかけください。